ずんだもんなのだ。2025年5月5日月曜日。晴れ。日本の15歳未満の子どもの人口が2025年4月1日時点で1366万人となり、前年より35万人減少した。2025年度の子ども家庭庁の予算は約 7.3 兆円で子ども子育て支援のために使われることが計画されている。経済的な負担や社会的な価値観の変化が子どもを持つことへのハードルを高めている中で、どのような支援が求められているのだろうか。もう寝るのだ。